皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは混沌とした時代の教室業の未来予測、環境に左右されないビジネスモデルの作り方、キーポイントは〇〇ということで、ちょっと長いタイトルなんですけどね。はい、これを今日はお話をしていきたいと思います。まずですね、混沌とした時代ということで、こちらの動画を撮っている時がコロナ禍の第2波が来るか来ないかっていうような、状況で、こちらの方をお話をしているんですが、今日のお話はですね、コロナのことが関係あるかないかとかっていうことじゃない、もうちょっと根本的な、お話を中心にする予定なので、未来に例えば後でこの動画を見る方がいらっしゃったとしても、基本的な考え方は一緒なので、そういう時代に見たとしても、役に立つようなお話を今日はしていこうというふうに思って、お伝えしていますので、そんなイメージで聞いていただければと思います。まずですね、混沌とした時代の教室業の未来予測っていうことで、教室業もですね、いろいろなこう環境によって変化を遂げている業種業態の一個なんですね。で、例えば10年前とかだとインターネットっていうのがそんなに普及していない状態で、口コミですね、いわゆる近所で集客をしていて、近所の人がまた近所の人を呼んでくれるということで成り立っていた業種業態が教室業で、かつそれをやるっていう方がそもそも少なかったので、1個地域にその教室があれば、例えばパン教室が1個あれば、そこにこう周りの人が群がったっていうのが、10年くらい前、もうちょっと前かな、15、6年前でしょうかっていう状態ですね。で、そのうちこうだんだんこう教室も近所でねやる方とかがどんどん増えてきて、差別化っていうものが必要になってきて、でその差別化の一つの大きなポイント、集客っていう局面においては、インターネット集客っていうものがぼちぼち出始めるのがその頃です。でブログ集客っていうのが盛んに流行っていて、ウェブロとか、いろいろなブログ媒体を使って発信することによって、その地域にいない人も集客ができるようになるっていう、そういう時代が続きました。でそのうちですね、ツールはいろんなツールが出てきています。Facebook 集客とか、Instagram 集客とか、 LINE で集客とか、今だと、Zoom オンライン集客、もうちょっと先端のところで言うとライブで集客とか、いろいろなそのツールを使った集客方法っていうのは、山ほど出てきているんですが、そのインターネットの環境の中で多分5年くらい前でしょうかね、一番また大きく変化したのがスマホの、台頭ですね。スマートフォンがガラケーに取って代わって、それでもう ほとんどコンピューターに近いようなことがスマホでできてしまうようになって、それを1個持ち歩けば大概の用事が済んでしまうようになって、タブレットとかも非常に高性能になってきて、大学生とかパソコンを持ってないっていう人も出てきたっていう世の中にどんどん変化していってるんですね。そうすると、ネットで探されるのが当たり前っていう状態になって、でその比較とかも容易にできるようになって、キーワードで好きな教室に行くのを好きなように選べるような状態になって、その中でやはり沈んでいった教室っていうのは、当然あるわけですよね。で今度さらにもう一段、2020年の時代になると、教室が一気にオンライン化の方向に向かって走っていますので、そのオンラインっていう方向に向かってやる変化を遂げることができなかった教室っていうのは、多分見つけてもらうことができなくなってしまうので、地域だけでどうにかしていた教室はほぼ壊滅的な、ダメージを受けているはずです。地域だけでやっていたっていうことは、他のエリアから人が来ない状態、対面をベースにやるのを変えていないということは、対面で人が来なくなった瞬間にもうその教室業として、なりわいとしてやっていく道が断たれるということになりますので、非常に厳しい局面になっていくと思います。で、ここでのポイントの一つは、これもまた考え方の一つなんですけれども、非対面か対面か、要はオンラインかオフラインかということなんですけども、自分が
オフラインしかできない、オンラインの技能を覚えることができない、もう自分も年齢も年も上だし、作る生徒さんも年が上だからもう無理だって諦めれば、もうあとはそれは終わりっていうことでしかありえないですし、そこでまず一つ頑張れるかチャレンジできるかっていう、時代の変化に対応する柔軟なチャレンジ精神、これがまず一つ混沌とした時代でですね、残っていく一つの大きなマインドになっていきます。要は変化っていうことですね。で、2つ目のその変化ということで考えてほしいのが、私は教室業のコンサル担当ではあるんですが、教室業って何なのっていう話なんですよね。習い事としてその技能をもちろん教えるっていうことも、もちろんそれはベースなんですけれども、これだけ時代が多種多様化してきていて、人のね、皆さんの望む、生徒さんの望むニーズとかも多種多様になってきていて、しかもオフラインとオンラインっていうのが混在していて、どちらかっていうとオンラインに世の中がシフトしているっていう時代においては、やはり通販的な、考え方、要はそのレッスンを売るっていう通販っていう意味じゃなくて、何か物販と掛け合わせた違う商品と価値を作り出して売っていくとか、そういう柔軟な、やっぱりこれも考え方が必要になってきて、従来型の教室業だからこれしか考えられないとかじゃなくて、通販とじゃあ教室業をどうにか組み合わせられないかとか、例えばそのいろんな通販あるんですけども、その地元の、業者さんと組んだ状態で野菜とかそういったものと、レシピを一緒に販売してとか、あと食器メーカーさんと組んでおもてなしコーディネートのそれを一緒にした状態で通販で売るとか、その経験そのものを売るとかですね、価値とか、そういうのをこう一生懸命考えないと商品が売れないような状態になりつつあります。その段に邪魔になる考え方っていうのは、やはり既成概念、いや私教室の先生だしとか、物販分かりませんとかね、メルカリからスタートしたって構わないと思うし、ヤフオクからスタートしたって構わないと思うんですよ。物販ってどういうものっていうのをちょっと知った状態で、いや自分ならこれと組み合わせができるかもとか、そういうのを考えてもらうっていう、いろんなビジネスの形態を模索するっていうのも必要になってきちゃっているのが今の時代の生き残り術っていうことですね。ですから私自身が結構いろんな提案を私のクライアントさんにするので、私のクライアントさんは結構それを柔軟に受け入れる方が多いので、いろんな角度から新しいこととかも取り組んでもらって、結構それがブレイクすること多いんですよね。なぜブレイクするか、他の人がやってないからです。教室業でそれをやってる人が少なければ、当然その需要っていうのは望まれるものだったらやはり売れていきますので、その柔軟な考え方ができるかどうかっていうことです。一例で言うと、例えば教室業としてね、デビューしたいと思って私のところに習いに来て、やられても、その前職とかいろんなもともと持ってる技能とかが違うところで非常に秀でてるものを持ってる方に関しては、そちらを売ってったらどうですかっていうことで、業種転換とかもお願いする時があります。本人が嫌でなければですけどね、嫌な場合には無理です。嫌でなければ業種転換お願いして、それでブレイクした方とかもいらっしゃいますし、あとちょうどお子さんをね、産むような時期で、対面でも非常に人気だった教室を持っていた方で、オンライン、ズームももともとやっていたんですけれども、出産をきっかけにもうさらにオンラインを加速させて、プラスあとデザインとかをやれるようなね、技能とか、そういうのを持ってたので、他の方のための、そういったお仕事をね、知識を生かしながらやっていくっていう、そちらの仕事の受注をしていったらどうでしょうっていうことで、世の中が変われば働き方が変わって、働き方が変われば望まれるニーズも変わるので、自分の持ってる技能と知識をフル総動員して商品を作り直すっていうこともできるのが、柔軟な、体制で生きていくっていうのが、時代の、状態にこう自分合わせていくっていうか、やっぱり柔軟な、これもチャレンジっていうのがね、必要になってくる側面だと思うんですよね。比較的男性よりも女性の方がチャレンジはうまくいきます。チャレンジ精神というか、あまりこう
こだわらないっていうか、思い切ったことバーンってできるの女性の方なんですよね。男性の方はやっぱり固く考えていって、外堀固めていけるっていうのが分かってから行くようなケースが多いので、時代の変化を、捉えて柔軟に行動する指針を、ありだよね、売れるよねっていう方向に舵を切れるかどうかっていうのも生き残りのポイントになってくるかなというふうに思っています。ですから混沌とした時代、今だけじゃなくて、もっと先でもまた混沌とした時代とかがあるような時において、教室業だから教室業をやるっていう考え方じゃない方がいいですね。ご自身の環境というか人生において、どういう状態が楽しいのか、どういう人のために動いていきたいのか、そちらにフォーカスしてビジネスを組んでいく方が、教室業もちろんやってもいいんですけれども、それが難しいとなれば、教室業に似た領域をちょこっとエッセンスを入れながら教室業じゃないものをできるかとか、そういう考え方も当然必要になってくるので、教室業にこだわりすぎないというのが、教室業でうまくやっていくための一つのコツになります。ですから未来予測としては、教室業という括りが多分すごく広い感じになっていくんじゃないかなと思ってます。何かを教えることが教室業っていうことじゃなくて、これもあれもっていうのも教室業の一環みたいに世の中が変わっていくんじゃなかろうかなというふうに思っています。ですからまずそれが現状で未来予測をしていく上での、その業種業態の従来の形にこだわらないというのがポイントかなというふうに思ってます。で、さらにですね、環境に左右されないビジネスモデルの作り方っていうことなんですけれども、環境に左右されないというのは、今回の場合ではコロナ禍とかもありますけれども、その他いろいろな世界情勢とか環境によって状態が変わっていってしまいますよね。今最近のところで私が気にしてちょっとウォッチングしているニュースといえば、これはもちろん確かな情報とかもないし、そうならないのかもしれないんですけれども、預金封鎖とかね、そういうキーワードとかも世の中に出てきています。要は現金がハイパーインフレによってもうね、10分の1以下の価値になる。1万円が1000円になったり、ひどい場合1万円が100円になったりとかっていうような状態に国によってさせられてしまうっていう時には、持ってる現金なんて意味がないっていうことになってしまうような環境だってあり得るんですよね。もちろんその対策っていうのはいろいろあるんですよ。財産を守る対策とかねありますけれども、大概難しいっていうのが大体こういろんな方のね話を聞いてると、実際に預金封鎖が起こったのが1940年代にあったっていう話を聞いてると、かなり理不尽な内容でもそうさせられちゃったっていう世の中になってましたからね。ゼロではない、何が起こってもおかしくないのが今のこの時代になります。となると、そのお金に対しての価値っていうのが、変わっていってしまうような時代において、ビジネスモデルも作っていく時も当然変化させないといけないですし、その時の時流に乗ってるものに合わせてビジネスを組んでいくっていうことが必要になるから、やはり社会情勢と想像力を見ていく、社会情勢を見ながら想像力を働かせるっていうのがやはり必要になってくる感じですね。ちょっとしたところの話で言うと、もちろん考えればそんなことすぐに考えられるわけですけれども、商品をね作るメーカーさんとかさすがにそういうのは上手にね作れてるなというふうに思うのが、コロナです、3密避けましょう、宴会とか居酒屋とか行かなくなります、でも飲みたいですっていうと、オンライン飲み会とかがまず一つありますよね。で、じゃあ3密にならなきゃいいんだろうっていうと、アウトドアキャンプグッズが売れてますとか、
その情勢に合わせて売れる商品が変わっていくところに上手に乗っかるっていうことですよね。で、キャンプ道具が売れるっていうことはキャンプに行く人が増えるわけだから、例えば教室業の先生だったとしても教えるレシピはキャンプで役に立つレシピを教えればいいとかいう話だってありえるし、オンラインズーム飲み会とかが流行るっていうことであれば、そのズーム飲み会で簡単にちらっと作れるおつまみとか流行るかもしれないなとかですね。あと家にこもる時間がすごく長くなるから、今までチャレンジできなかったことですね、それをチャレンジしたいなと思う人が増えてくるというと、難しいものが敬遠されると勝手に思っている先生が案外逆の方向に消費が回るっていうことです。例えば簡単なパンとか簡単なものをみんなが習いたがるんですっていうのとは逆に、難しいからこの時期で時間があるから憧れだったパンを習いたいとか、そういう需要も当然あるわけですよね。だから先取りして需要を捉えて自分のビジネスの中に入れ込むことができるかどうかっていう、これがまあその教室業でもしもやっていきたい場合にはビジネスモデルの作り方考え方っていうことになっていきます。その状況に合わせて自分をね変化させるっていうことです。まあ、さらに言うと、私のおすすめはもともと収益の柱は1本じゃなくて3本でも5本でも持った方がいいっていうふうに思ってる人なので、全く業種業態が違うようなビジネスを持っていくやっていくっていうのも全然こういう時期だからありだなというふうに思って、もともと私はそちらを推奨する派です。はい、ですから例えばパン教室をやってる時に電子書籍の講師もやっていたのは全く業種業態が違うからです。で、あとスピリチュアル系のルノルマンカードリーディングっていうものも私はやるんですけれども、それも全くまた違うスピリチュアル業界のねものなんですよ。で、今の時勢にどうなのかって言ったら、教室業っていうのは私は今メインではやっていなくて、コンサルティング業になってますね。で、あと電子書籍の方とスピリチュアルのそちらっていうのはどれも今の時代には求められているものばかりと、オンライン化がすぐにできちゃうものと、あと長期的にもお金が入りやすいものとか安定した収益が取りやすいタイプのものばっかりで一応組んであるんですよね。で、これもやるべきものとやらないべきものはその都度都度の時代の変化に合わせて取捨選択はしていって、今この3つでやってるんですけれども、それを同時並行でやる瞬間はもちろん大変です。全く違う属性の人を集めなくてはいけないので、なのでその瞬間は大変なんだけれども、将来的にはいけるなと思うものを地道に手元に持っていき、ゆっくり育てていくっていう、これもうまくいってる時にそのお金を新しいことの学びに投資するっていうのを常にやってきてるからっていうのはあるんですけれども、だから伸びそうな業種業態の調査をして、そこに自分の技能をどう重ね合わせながら作っていけるかっていうのは常に考えると多分いいです。ちなみに電子書籍に関しては今また新しく覚え直しっていうか、新しいビジネスモデルの組み方で学び直しをしてるんですけれども、まだ伸びる業界なので、はい、非常にこう面白いなというふうに思いますし、あと別のその知識をね伸ばしていくっていう部分においては、瞬読っていうスキルを今マスターしようと思っていて、ものすごく早く本を読む技術なんですけど、それを身につけると知識量がものすごく増えますので、瞬時にこれはやるべきかやらないべきかっていうゴーサインかノーかっていう判断がもっと早くできるようになると、その判断によって新しいこと違うことっていうのを次々に行っていくことができるようになるので、必要なスキルを必要な状態で入れてってるんですね。ですから自分の業種業態を掘り下げるっていうその一点集中で頑張るのももちろんいいんですけれども、もう少し、教室の先生は視野を広げていただいて、社会情勢と世界情勢も含めた状態で、かつ1年後3年後5年後がどういう状態になってるかに合わせたいいモデルにシフトするっていう、この癖をつけていただくと、こうあまり
環境とかが変わってもですね、左右されないモデルを作っていけるかなっていうふうに思っているんですよね。私がもともとね、版教室の方からコンサルにしたり、電子書籍の方をやったりっていうのは、安定的な収入を作るっていうモデルとして、それが2つがふさわしかったからっていうのと、あと場所にとらわれないビジネスをしたかったっていうのを、まあ7年かけて構築しているんですよ。オンライン化ができることっていうのがまずあるし、ネット環境さえあれば全世界のどこでもできるようなモデル、体が身軽で資本が少なくて済むっていう、まあまあまあ、そういうのを選んでいくとそういう業種業態になるので、皆さんが全員それがいいって言ってるわけじゃないんですけれども、なるべくこうシフトしやすい、動きが身軽になりやすい、そして自分も楽しいっていう、そういうモデルがないかっていうのは常に考え続けた方がいいです。私はいろんなところにアンテナを張っているので、まあ、それは知識として、情報量として入れているアンテナで、あ、これ面白いかもって思ったら、それをさらに深掘りして自分の事業に入れられないかっていうのを、検証して検討して、まあ、大体それを取り入れてて、ほとんど外れがないです。私が今までやってきているものは、だから多分、まあ、先読みの技能があると同時に、先読みの情報をくれる、良い情報をいただけるメンターとか師匠とかが近くにいるから、そこから情報を得て加工して使っているって、そういう人とのお付き合いっていうのも当然大事になっていくと思います。はい、ということで、じゃあこれからの時代、金融ハイパーインフレが来るかもしれないとか、いろんなこう不安定な材料が多い中で、じゃあ全てを失ってもどうにかなるのかっていう時に、とても大事になるシンプルな法則があるんですけど、まあ、キーポイントは〇〇っていうところの話なんですが、それはですね、自己スキルです。はい、ご自身のスキルアップをしておけば、例えば極端な話、全財産を一瞬失ったとしてもですね、またゼロから作ることができるアイディアを生み出す頭能力、分析能力、そしてそれを実行するだけのツールを持っていれば、またゼロからでもビジネス立ち上げてお金を作ることができます。お金がなくなっても、失ったとしてもそれをやることができれば、また立ち上がって行っていくことができます。ですからその際に必要なのは健康ですね。健康な体と、あとその立ち上げることができるノウハウとスキルですね。これが多分お金としては、財産としては一番強力なんじゃないかなというふうに思っているので、このコロナの時代には当然オンラインのスキルっていうのを学ぶ必要がありますし、さらにその先を見据えたところで必要なスキルっていうのは一体今何なのかっていうことを、まあ、いろいろね、皆さんも助成金とか補助金とか、いただけるような時期に、まあ、自分への投資っていうことで何を学ぶべきかっていうのを考えてほしいんですけれども、まあ、私が結論的にお勧めするのは、自己スキルの中では当然オンラインっていうのは大きな括りではあるんですけど、そのオンラインを支えるベースっていうのは自社サイトです。ホームページであったりとか、まあ、ランディングページもそうなんですが、YouTube でも構いません。自社サイトです。まあ、YouTube はちょっと自社サイトじゃないんだけれども、自分のウェブサイトで、そちらの方でお金を作る仕組みをしっかり構築しておくこと、これ結構大事だなというふうに思います。ですから、お金の使いどころとしては、自分投資と、自分のサイト充実、ここを基礎を作ることで、基礎を作るということは同時に自分という人間をこの時期にじっくりゆっくり広めて知っていただくっていう、ここが結構大事になってきますので、認知広報活動ですね、これをまずゼロベースで考えた時に、自分という人間を知ってもらう、忘れられない状態にする、地味な活動なんですけども、こういう時期だからこそ逆にそこに力を入れてほしいな
というふうに思いまして、今日はちょっと長くなりましたけどね、そんな話をさせてもらいました。ちなみに余談ですけど、私は私のクライアントさんに数年前から、1年とか2年とか長くいてくださる方もいらっしゃるんですけれども、その方たちにかなり地味な手法をお伝えして実践してもらってます。でこのコロナで逆に売上が伸びたりアクセスが増えたり予約が増えた方は皆さんその方たちばかりです。ですから一過性の形で今をやり過ごすんじゃなくて、未来を見た上で自分が一番楽になる方法はどういう構築をしたらいいのかっていうことを今一度考えてみて、全体設計のやり直し、今ほとんどの人全体設計やり直し壊してます。私やり直しやり直しやり直し、でもシンプルにしてやり直しをして再構築しないと多分ねダメな時代なんですよ今が、おそらく。だからそれをしがみついちゃって、自分の価値観と自分の思考にしがみついてる人はやはり沈んでいくなっていう感覚があって、これは結局2年前3年前に同じようにお伝えしても動いた方と動かなかった方が今どういう状態になっているのかっていうのが明暗が非常に分かれたなっていうふうに感じているので、今日はちょっと、そちら方面の話からお伝えさせていただきました。はい、ということで、まとめますと、混沌とした時代の教室業の未来予測、ポイントはまず時代の波に乗っかり既成概念を捨て柔軟に対応しチャレンジする気持ちを持つこと、これがまず1点目ですね。環境に左右されないビジネスモデルの作り方っていうのは、時代と社会情勢環境をまず分析をして自分の事業にそれを重ねられるかどうかっていうものを考える 1×1×2×2× とか掛け算で新しい商品を作っていくっていう、それはただし、衰退するものではなく伸びていくものっていうものに対して労力をかけるっていうことですね。そのビジネスモデルを作っていくっていうのはその2です。でそれを作るためのベースになるのは、ご自身のスキル知識になるので、キーポイントは自己スキルアップ、これがキーポイントになりますので、ぜひご参考になさってください。それでは。